はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。やっすーでございます。白血病と予防生活の気晴らしいね、自宅から動画を配信していきます。この動画でね、僕みたいな白血病がんになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってまいりますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信の企画にですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いいたします。はい、サムネイルを見てね、びっくりされた方もいてると思いますけども、別に大食いをするわけではありません。まあ、僕の動画というか、その体はですね、まだその大食いとかの企画にはね、適してない体なので、とてもじゃないですけど、その2キロの肉をね、いっぺんにね、食べません。あ、いっぺんっていうのはね、大阪弁です。一度にという意味ですね。まあ、その病気をする前はですね、その頑張ったら食べれましたけどね、過去にはね、回転寿司をその50皿ぐらいはね、食べたこともあります。でそもそもね、50皿ってね、どのぐらいなんやろうなってこう食べてみたけど、食べただけでですね、考えてみたことなかったので、調べたらね、ちょうどそのことについて書いてある誰かのブログをね、見つけました。でそこにはね、こんなことが書いてましたね。寿司7貫でご飯1杯分と言われている。50皿食べたとして100貫、だいたいご飯14杯分。すごいですね。米6合はあるくらいだそうです。カロリーにしたら約3000キロカロリーくらい。これはあくまでもシャリのみのカロリーなので、寿司ネタを足したらもちろん増える。といっても魚介類は低カロリー高タンパクなものが多いので、100枚食べたとしても300キロカロリーくらいのではないだろうか。自分の1日の必要カロリーは2800キロカロリーくらいなので、そう考えれば1食で3000キロカロリーを超えるのはなかなかだ。例えば1日に5000から7000キロカロリーを取ったとしても、体は吸収できず腎臓に負担をかけて排出するだけという話を聞いたことがあるが、真相はわからないと書いてありました。回転寿司をね、50貫食べてもですよ、シャリが3000キロカロリーで、ネタが300キロカロリーで、合わせて3000キロか3300キロカロリーですね。まあ食べてもっていうか、有機カロリーの量じゃないですけども、まあ食べ過ぎですよね。まあ最初のね、その2キロの話に戻しますけどもね、その去年の11月からね、続けているそのレコーディングダイエットなんですけどもね、その、1日に食べたご飯を写真撮って保存して見返して、今日は今までどんなぐらいのものを食べたのかっていうのをこうしっかり、把握しとくと。で体重と血圧もしっかり毎日測って保存して、それを、まあ、グラフじゃないですけど、その見た目でね、その数字として現れてるんで、それを見返して見返してっていう風にして、スマホでね、見返して見返してってして、自分の頭の中に記録させておくというようなことなんですけども、そのまあね、えらいもんでね、もう5ヶ月は経ちました。今日がその3月19日のね、なんで、その朝の、今朝のね、体重はですね、なんとね、60.2 キロでした。病院からね、食べ過ぎは良くないよ、痩せなさいとね、先生からね、言われた頃はですね、その頃は72キロやったんですよ。レコーディングダイエットし始めた頃はですね、まあ、その時も頑張ってね、でも70キロまでしかね、痩せることはできなかったんですけども、まあ、最初から数えるとですね、実にね、12キロはね、痩せてます。11月からでもね、10キロ痩せてるんですよ。なのでね、これですよ、ほんまに。これね。肉ですわ、これ、ほんまに。まあ、お肉で例えたら、毎月これだけの肉がね、僕の体からね、落ちて、なくなっていってることになるんですよ。まあね、ちょうどね、唐揚げのお肉をね、買ってたんでよかったですけども、まあね、僕は唐揚げにしてもね、そのままでは食べれませんのでね、まあ、いつものようにブレンダーでね、他の野菜と混ぜて、ブレンドして、ペースト状にして食べてます。でこれ、まあ、ほんまにこのバット、きちきちに入ってるんで、まあまあな量ですよ、これ。2キロやから、まあね、重たいですよ。まあ2キロですけど、ね、何キロか、まあ重たい。よく考えたら2キロやったわって感じなんですけどね。2キロをこう目の当たりにすると、これぐらい大きいんだなってね、思いましたね。冷凍ですけどね、カチカチなんで。まあ、これはまた後でね、冷凍します。まあね、このようなね、唐揚げなどのね、このまあ、唐揚げの話なんですけども、味のついてる食材っていうのは、この野菜のね、スムージーの中に、まあ少し入れるだけでもね、まあ1個2個ぐらい入れてね、バーンってブレンドするだけでもですね、味の変化がついてね、すごい美味しいんですよね。まあ途中でね、味変できますけども、またそのブレンダーでやるのもめんどくさいんで、最初からまあ入れてするんですけども、っていうか、その、途中で味変っていうような感覚で言うならば、そのね、野菜スムージーを飲んでる女性の皆さんはですね、この1回の
あのあい、うん、これ11か1回の食事ですよ。野菜スムージーをね、何種類もこう置いて飲み比べとかしてるんですかね。それやったことないな、そういえば。面白そうですよね。野菜だけのスムージーとね、唐揚げの入ったスムージーとね、とか、まあね、いろいろこう置いてみて、最初野菜だけ飲んで、ちょっとね、飽きてきたなと思ったら、こう、唐揚げの味のスムージー、唐揚げ色ってないね、唐揚げ味の、唐揚げ味のスムージーを飲んで、こう、ね、ちょっとこう、これも飲んで美味しい、これも飲んで美味しいっていう、そのスムージーを楽しむ感じでもね、ありやと思うんですけども、まあその考え方としてはね、いろいろですよね、本当に。で、スムージーって言うたら、まあフルーツのスムージーがね、主流だと思うんですけども、そのフルーツのスムージーっていうのは、いろいろあるのに、まあ野菜もね、種類はいっぱいあるやろうし、あるやろうし、まあありますし、まあそこにね、また違うその肉とかね、野菜とかはね、ちょっと、的外れかもしれませんけども、まあ、入れることだけのことなので、まあ、いつものね、一品だけなので、僕はね、最後の方は味に飽きてきて、無理やり飲んでる感じになってるんですよ。だからね、ちょっとね、ああ、ここなんか飲まされてる感っていうのがね、最終的には出てくるんでね、でも体のためには頑張らなあかんなと思ってるんですけども、まあね、ちょっとこう、小分けにしてね、違う味もね、こうやって楽しんでみようかなと思っております。あと何あるかな、使ったことない食材。あ、この前の動画ではね、ナスビ入れていますって言ったし、でもね、途中でね、こう納豆挟むんですよ。納豆はね、スムージーと納豆を置いていつも食べてるんですよ、僕ね。だから、いや、納豆は入れてどうなんかな、スムージーに野菜スムージーイン納豆どうなんかなって感じですけどね。どう思います、皆さんは。思わないでしょうけども、そんな気持ちよりも食べたいと思うわけないやろってね、思ってると思いますけども、まあね、納豆は好きなんで、しかもその牛乳まで出ますしね、僕ね、牛乳に納豆とかね、最高ですよね。魚もね、あの本当は体にいいと言われているその赤色のその鮭ね、鮭をね、入れるとすごい、あれもね、魚の中では栄養満点なんでいいよって言われてる分なんでね、鮭も入れたいですね。お鍋に鮭入れてるときは、お鍋の具材と一緒に鮭も、一緒にね、ブレンダーでするんですけども、でもね、あれもこの前も言いましたけども、お鍋の具材をそのままブレンダーでやって、でも具材の中にもお鍋の味が染み込んでるんで、もう飲むお鍋なんですよね。前にも言いましたけども、だからそのちょっと違うかなっていう風な感じするんで、また鍋じゃない時に、鮭も入れてね、やってみたらいいかなと思うんですけどもね。でも焼き魚を入れたらね、焼き魚の味がするって前言ったんですけども、茹で魚やったらどうなのかなと思いますね。茹で魚の味するんかなって、煮付けやったら煮付けの味するんかなって感じなんですけども、煮付けやったら味付けするから味が濃いじゃない、味をつけるわけでしょう。ほんならもう口痛いですよね、絶対に。僕食べれませんわ。僕食べれません。皆さんは食べれますけど、僕は食べれないんで、煮付けせずにもうお湯で湯がいて、そのまま取り出して野菜にぶち込んでブレンダーでしてね、食べてみようかなと思っております。まあその最近ね、やっぱその食事のことについてお話しさせてもらってますけど、別に制限してるわけじゃないんですよ。そのね、例えば制限言うたら糖質制限とかっていう言葉がね、パッてこう思い浮かぶと思うんですけども、制限しすぎてもしんどいんですよね。別に糖質を制限してるわけじゃないんです。炭水化物はね、糖質に変わるとね言われてますけども、別に炭水化物を取ってないわけじゃないんです。お米もね、しっかり食べてますし、糖質を制限してるわけじゃないです。糖質もね、体にはね、一応いるんでね。で、世の中のとある一部の方の中では、その糖質なんかいらない、炭水化物なんかいらないんだよって、人間の体は昔はその野菜と、動物の肉で長生きできてて、人間の生活する文化が変わってきて、その農耕っていうね、その農業っていうのが盛んになってきた時にお米を作り出して、で芋を作り出してってした時にね、炭水化物をしっかり取られるようになって、その人間の体の摂取の種類が変わってきたとかね、で寒い地域のところやったら日持ちするように塩分を濃くして日持ちするようにするとかっていうね、漬物とかっていうのがね、流行りだしてきてから人間の体が変わってきたと言われてるんですけども、それ以前はその野菜と動物の肉だけっていうのがね、本当の人間の体を作るんやっていうふうに言うている方も中にはいます。でそれはそれもあり
でも炭水化物とか、まあ、お米とかね芋を食べるのもありだと思うんですよ僕は。でこれは絶対あかんねんでって言い切ってしまうのは僕はどうかと思うんで、まあ、これも大事これも大事っていう風にして、しっかりね体を作って食べていきます。まあね、まだ僕の体なんてもんはですよ、あの病気が治って完全体なわけじゃないんで、そんなその制限とかしてたらね体がね出来上がりません。これね、あの健康な人が別に関係ないと思いますけども、ね、病気してね、まあ、僕のように自宅療養してる人っていうのは、その痩せなあかんわとかね、筋肉つけなあかんからこんなん食べとかなあかんわっていうような考えやったらね、僕はダメやと思いますね。まあ、これもね僕の勝手な、ね、考えなんですけども、僕が思うにはやっぱりそのいろんなもの食べてね体を作っていかなあかんなと思っております。だから唐揚げも味付け濃いけど食べへんわけじゃないです、ね、油も取らなあきません。唐揚げもね一緒にブレンドして、流動食にして、これからね歯が痛くなくなるまでしっかりね食べていきます。今日は以上になります。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がいいと思いましたらグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてね、この動画、このチャンネルがよりたくさんの方々に届きますことを願っております。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気でーす。